んこんにちは、ダブルRのリュウケンとルミンです。はい、ということで、はい、今回はですね、はい、バイオハザード RE3 の体験版をねやっていこうかなと思います。はい、じゃあリュウケンさん頑張ってください。いや、やないですあの今回ね、プレイするのはリュウケンじゃなくてルミンが、はい、やらせていただこうこと帰りたいですもう帰りたいです。めちゃくちゃね、ホラーゲームがね苦手なルーミンに本当にやりたくないです。やらせるという、いやー、なんかね、バイオハザード自体は、うん、本当に初期のあのプレステの一番最初のシリーズを、はいはい、私じゃなくて父がやってて。なるほど。そう、お父さんがやってて、まあ、ちっちゃい頃だったんでめちゃくちゃトラウマなんですよねあの RE3 ってあの3の新しいやつ、うん、そう、3のリメイクだね。あー、3全く知らないんですよ、うん、実はね、俺もね3全く知らないんですよなんかもうこれ3になんか出てるんですけど、誰ですかこの人は。なんかスプリングコレクションみたいの着てるんですけど、スプリングコレクション、なんかゴミ袋にカウチョンって書いてあるんですよ、カッションみたいなこれ何ですかこの人は。ってことで、じゃあ早速いきましょう本編。はい、じゃあスタートボタンスタートボタンからさあ、そっからそっからなん。おう、あ、すごい綺麗、絵がね、めっちゃめっちゃリアルやん。めちゃくちゃ綺麗、すごい綺麗じゃん。このレディが助けがいるそうだ。おお、すげえ綺麗だな。本当になんか洋画の人。そうだね、うん、お前は彼女の名前すら聞いていないの。もうなんか怖いんだけど、バリンとか来るんでしょこれ彼女もう本編が全くないんだけど、本編が全く耳に入ってこないはい、確か名前はなんとかバレンタイン。なんとかバレンタイン、全然覚えてない。ジル、綺麗だな。よろしくジル。リアルだな。いや、かっこいいね。でもこのリアリティでゾンビが来るって本当にさ本当にさ、あの本当やな。私小さい頃本当にそう、バイオハザードの画面見るのが嫌で、半分ティッシュの箱とかで隠すんだよね。隠すんか。そう、もう絶対見たくなくて。見えなくて逆にやられそうだけど、うん、いや、もう見えなくていいんです。見えなくていいんかい。いいんかい。いや、死ぬんじゃなくゾンビになる。ゾンビになる。ゾンビになる。なるほど。そのうちの一人があのゴミ袋の子です、ね、あのゴミ袋の子なのかな。なんかいない？いない？今影いない？なんか。あ、大丈夫大丈夫。え、なんかいない？ほらいない？ねいない？ねあれあれいる？いやいや絶対いるよ。生きてる生きてる。ゾンビじゃない。あるゾンビじゃない。え？この地下鉄の。え、なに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 。ほら。え、ほら、めちゃめちゃめちゃ。生存者だから、これ生存者。まだゾンビじゃない。いや絶対絶対なんか紛れるんだよ。絶対紛れんだよこれ。絶対紛れんだよ。絶対なんか一人がちょっとうえとかだって、暴飲なんかうわーってなって殺さなきゃいけないんだよ。絶対殺すんだよもう。もう待って。なんて武器は何ですか？武器は何ですか？力になるって。あ、わかった。あ、これ私なんですね。そう、これそう。ルーミーさんがジルパレンタインなんです、ね、ジルパレンタイン。このなんかこの人なんかどっかで見た感がすごいんだけど、なんだろう。どっかで見た感で。なんかそういう俳優さんいるよね。あの仮面ライダー龍騎に出てくるお兄さん。あ、龍騎に出てくるお兄さん。お兄さん。敵な。敵か。敵な。あ、全然話聞いてない。本編が入ってこない。本編が入ってこない。あ、びっくりした。びっくりした。あの、始まったばっかなんで。今の音どこから来た？こっちから大丈夫？え、そっちから来た？あ、じゃあ、多分ね、これコントローラーから、これね。え、いらない、いらない。コントローラーから音いらない。コントローラーからの音いらない、本当に。はい。はい、オッケー。奥にしました。え、ごめん、ごめん。カメラの、なんかもっとさ、遠くから見れないの？あ、いや、これは多分ね、この距離からじゃない？おー、いいじゃん、ジルが綺麗ですね。ジルが綺麗ですね。ちょっと待って。さあ、これ銃構えられる？体調大丈夫？あ、照準がわかんない。 L2 を押してる。うわ、この画面なんか知ってるこの状態で多分 R2 を押すと撃つ。試しに体調打ってみる体調瀕死なんだよな。体調瀕死なんでダメだよ。試しに打ってみる。え、なんかないの？このなんかもらえないの？これ。あ、ここらはね、もらえません。もらえないの？じゃあね、外出ましょう。え、無理ですよ。無理ですか？え、なんかないの、アイテム。あ、あるあ、なんか弾薬の調合法ですね。ほーん、あ、これ、ほーん死体野郎どもにご馳走食らわせろぜ。間違っても自分がご馳走になるんじゃねえぞ。なんかノリよ、ノリ。ノリがアメリカン。あと、これで私は、じゃあ弾作れるようになった。まあ、そうだね。レシピがあるから。え、これあれか、別にレシピあれですか？あの、自動的に覚えるやつじゃないってこと？いや、あのね、多分、ね、やり方教えてくれただけ。あ、おー、あった。おるちゃん、おるちゃん。全然いける。全然余裕。え、これ進んでいいの？いいよ、いいよ。めっちゃゆっくり何もないんだよな。画面の明るさ上げる動画的にさ、なんかさ、暗すぎるかなってちょっと内心思って。あ、ほら、明るくなった。よかったよかった。さすがに暗かったからね。あ、ほんと怖かったんだけど。まだです。まだです。俺は線路のガル
うちのジルちょっとビビりすぎててちょっとまだ出られてませんね。どうすればいい、どうすればいい、どうすればいい。確保してくれ。大通りまで出たら俺が変電所までナビゲートする。了解、急ぎましょう。急ぎましょう。いやあんただよ。ほら今奥にハーブあるじゃん。これ回復アイテムがあるんですよ。ハーブどこ、目の前。これハーブ、そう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 、これ拾って。ほらいっぱいあるじゃん。いっぱいある。これハーブがあるじゃないですか。これ回復アイテムが置いてあるということは敵が出てくるということなんですよ。っていうのが分かるから、そういうのが来る前まではたぶんゾンビ出てこないなみたいな、そういう予想。これはこのまま食べるの。いや、あ、いや組み合わせた方がいいんだよね、パワーアップする。ほら出た、緑緑だ。うわ、なんか知ってる。これで赤と緑で組み合わせるとまた別の強い。そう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 。あ、出たやつ怪しいじゃん。このおもちゃんじゃん、うん、このおもちゃね、壊すやつです。ナイフ持ってで近く行って攻撃ベシッと。あ、違う、間違って丸押しちゃうんだよ、ね、今のなんか要するにコレクションみたいな感じで各所のあるんですよ。いやいや、やりすぎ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 。さあ行きましょう。もうやだー。あ、ナイフなんで今銃を構えましょう。よし行きましょう。やだ。さあ来ました。生存者まだいる。いや、いたー。あー、できたーね、ちゃんと遠征してからだから。さあ構えて。あー、早い、ちゃんと狙って、頭狙って、オッケー、狙って、オッケー、ナイス、もう一回、ま、待って、あ、逃げてる。左向いて、構えて、頭、はい、はい、ナイス、オッケー、本当？本当に死んだ？死んだ。え、違う、起き上がんじゃないの？起き上がんないよ、彼は。え、でもさ、なんかちゃんと死ぬと血が出るんじゃなかったっけ？今ね、多分ね、倒れたら大体多分死んでると思う。本当に？大丈夫だと思う。本当に死んでる？死んでる。これで起きてきたらびっくりだよ。オッケー、スルー。走れないんです。あ、起きない。いた。オッケー。死んだ。大丈夫。行きましょう。いや、でもね、なんとかなってますね、今のところ。もう、まあ、コントローラーびしょびしょなんだけど、手汗がすごい。ピョンピョン。もう一回構えて。今のうちに頭。頭が見えねえ。弾使いすぎ。行きましょう。めちゃめちゃ不安だな、これ。やっぱ起きるじゃん。起きるね。実は生きてたんだ。今のうちに逃げましょう。行きましょう。死体蹴りです、それ先生。死体蹴りっす。いますね。めちゃくちゃいますね。撃っていいんですか？いや、やめておきましょう。多分まだ出てくる。後ろから出てくるやつじゃないですか、それ。これはあれだな、多分一気に出てくるパターンだな。怖っ。あ、でも、今目の前にやると、目の前にさ、箱あんじゃん。はい。あれを壊すと爆発する？あの箱の中に多分何か入ってて、で、その横に赤いドラム缶があるから、あれは爆発するやつ。ドシャン来るんでしょ？壊しよう。ナイフにして。構えて。バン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 心の準備。すごく燃えてるけど。でも君ならそのクールさで。もう全然クールじゃないんだけど。もうやだ。帰りたい。冷えたビール飲みたい。帰りたい。とりあえず左だね。いや、怖い。一回道を戻ろう。アップ順。おう。あー、出てきた。うえー。あいつ危ない。しましたね。でもこっちで後ろ向かしちゃうんでしょ、どうせ。これでどうせ後ろ向かしちゃうんですよ、どうせ。じゃあこれで先輩ちょっと引きつけて。何をすんの？後ろに引きつけて、はいはい、で構えて銃で、そのあたり、ああ早い。ほら一匹生き残っちゃった。もっと引きつけてからだと全員倒せるっていう。とりあえず撃とう。近い。なんで自分から寄ってった。なんで自分から歩み寄ってった。ダメ。構えて。それナイフっす、先輩。違う、丸じゃないの。丸じゃない。また変わる。死んじゃう。そろそろ死んじゃう。
で、こういう皿倒しても弾落ちないから、スルーできんならスルーしちゃった方がいいかも。無理です。あー無理ですか。ナイス。あー、ピョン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 。もうね、倒れた隙に先進んじゃった方がいいかもね。え、でも後でやってくるじゃん。あ、ババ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 バそりゃあんだけ噛まれたら痛い痛いだよ。ちょっとグリーンハーブちょっと見つけようか。どっかないかな。あ、いいね。グリーンハーブあった。あ、アイテムある、それ。赤いやつ。チェーンカッター。へー。これで殴る。殴る。殴る。なんか聞こえた？なんか聞こえる？なんかチャリチャリ言ってない？なんかチャリチャリ言ってる。もうやだー。帰りたーい。帰りたーい。開けよう。はーい。行きましょう。出よう。あーいた。あー頭狙いましょう。頭ちょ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 おー、あーちょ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 なんかいいんじゃないの。まあいるだろうねそいつ生き返りそうだ。もう撃っといてもいいんじゃない。先撃ってみる。 OK 生き返るんだろう、どうせ。はい、どうせ生き返る。大丈夫だね。 OK はい、待って待って待って、はいはいはい。 OK、 なんかある。あ、あったじゃん。消火ホース。これであれだ。お掃除できる。お掃除じゃねえ。火消せる。いいとこ来たね。あ、あ、ショットガンだ。ほら、ま、目の前、ショットガン。ほら、これ。あ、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 キーアイテム使えんじゃん。これで、チェーンカッター使おう。パチコーン。パチ。ナイス。ショットガンゲット。ショットガンは強いからね。でも、弾が、投げられてる。今は弾4発か。どっか落ちてない。そういえばなんか手榴弾いいね。うわ絶対なんか誤爆しそう。私誤爆だ。持てない。うーん、アイテム的になんか減らせるものは全回復して手榴弾をゲット。ナイス。よし行きましょう。もう帰りたい。大丈夫。あ、帰るためにはこちらの扉をくぐっていただいて行きましょう。チラッと見ていたら撃つ。あー、うわ、早い早いなぁ。いたら言うとまだ早い。次 R2 ボタン。ビビる。R2 ボタンビビるよ、俺が。オッケーオッケー。あ、オッケー。もうやだ、帰る。出ちゃう、出ちゃう。びっくりした、びっくりした。その声でビビる。どこから来たんだっけ。あ、なんか、なんかすごい駆け抜けてたんだけど。そうだ、そこだ、そこ。あ、そうだ、4人ぐらいいるんだ。手榴弾かな、そうだ。あ、そうだね、そうだ。あ、そうだ、そのための手榴弾だ。一回そこ入って戻ろう。そう、もし敵がいっぱいいたらそのままスッと投げて。うまったー。ゴミ袋の人。うわー、タコだ。自分一部規制させてる。どれでも手榴弾投げるんだ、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 ゴミ袋来た。ショットガン。そうだね、ショットガン。あ、わあ、どっから来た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 、どっか。無理ー。あ、ボルデモートだな。ボルデモートって。え、あ、めっちゃ今、今から今から。おー、危ねー。おー、終わった。終わった。Thank you for playing. 終わった。ゲームモードスタンダードだったんだ、これ。これ何、十分どう、あ、びっくりした、そういうこと。あ、そう、あれだね、さっき倒したやつ。ちっちゃいやつ。
え、ショットガン使えばよかった。確かに。いやはい、ということでバイオハザード RE3 体験版いかがでしたか。言葉が出る。いや大変だし結構怖い。怖かった？いや怖い。もうやだ。いやでもね、帰りたい。帰りたい。帰ってきた、帰ってきた、帰ってきた。すげえ頑張る。よくゲームオーバーなんなかった。ジルが強い。すごい。ジル、ジル強い。ジルたくましい。ジルたくましい。本当に。ジルみたいな女性になろうと思います。あ、でもゾンビやれ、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 ゾンビもゴミ袋の人もやです。ということで、はい、最後までご視聴ありがとうございました。はい、よければチャンネル登録、評価お願いします。お願いします。またツイッターやってますので、フォローお待ちします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。龍拳とルーミンでした。お疲れ様です。